ぱお互いがしてる日焼け対策とか。あー、トマトが出たねえ、やだー、わーみたいな。黒かった時代があってね、うん、黒ゴリラの赤ちゃんみたいな。ミキーシゲ、俺らパンパカパンチー。まあ、今回は、うん、今もう夏じゃないですか、うんうん、はいはいはい。だからやっぱお互いがしてる日焼け対策とか。あー、美白よく聞かれる。あ、でも白いもんね、村重さん。焼けない体質では多分あるんだろうけど、私すぐ黒くなっちゃうんだよね。あ、そうなんだ、うん、じゃ結構気をつけてる。全然気をつけてないの。めんどくさくて。え、焼けてもいいの。嫌だ。それは嫌なんだ。焼けたくないの、すごく。でもめんどくさいの。もう優先順位が低いの。でも分かる、日焼け対策の。日焼け止め塗ると肌がベタベタするから。分かる、すごい嫌だ。あれが嫌で塗れないんだよね。だから長袖着てるの。え、そう。暑くない？夏めっちゃ、どんなに暑くてもパーカーとか着てる、いつも。えらしげ、家から出ないかも、夏。仕事以外で出ない。私もダメなの。私家にずっと入れない。そう言ってるよね、絶対無理。家に1日入れたらもう鬱になる。それぐらい無理。自粛期間とかも終わりだったから。だからもうやむやむ、もうなんか何してんだろう自分みたいになってくる。暑いのがそもそも本当に無理で、もう気分悪くなっちゃって、うん、体調崩しちゃうから、もう午前中とか出なくて、日が落ちてきた6時とか7時ぐらいからジムとか、うん、その買い出しとか行くの、うんうんうん。だからその服買いに行くとして もう7時以降、もうお店が閉まる1時間とかでバーって買い物して、涼しい中帰らなきゃ無理。私全然昼間から行動するけど。え、プールとか行きたいって思う？あ、全然行こうって言われたら行く。誰に誘われても行けないって無理って。食べ物とかで気をつけたりしてる？食べ物は全く。飲む日焼け止めとかあるじゃん。ああ、あれもなんか続かないのよ。高いよね。一回ねエステで1万円ちょっとしたんだけど、このだけで、うん、ですっごい勧められて買ったんだけど、うん、飲んでない。飲んでないの？もったいないね。なんかてか一時期なんかサンバイザーみたいな、サンバイザーじゃない、なんだっけ、サンバイザーして歩いてたの。なんかさ、違う違う、おばさんじゃん。ね、違う違う、あの日傘のなんか一番高いやつ、なんか バクテリアみたいな。怖っ。なんか傘買ったのよ、1万5000円ぐらいするやつ。でもなくしちゃってもういいやと思って。だからまあ家から出ない。週1か2週間に1回ぐらいで美白点滴行くのと、あとトマト死ぬほど食べる。あー、リコピンいいっていう、うん、朝起きてトマトジュースにオリーブオイルがいいって言うじゃん、うん、なんかちょっと高めのオリーブオイル入れて、すったごま。すったごま、え、まずそう。トマトにすったごま入れるんでしょ。そう。でもトマト4玉とか食べる1回に。え、でもトマトって食べ過ぎると下痢するんだよ。あ、そうなの？私トマトを大量に食べるっていう企画やったことあるね。うん、めっちゃ下痢した。もうトマトが出た。ねえ、やだー、わーみたいな。潰れたトマトってこと？潰れたトマト、うわ皮だみたいな。ねえ、やだー。私超意外と偏食で、同じご飯ずっと食べれちゃう。無理。だから、うん、朝トマト食べるじゃん。別に昼もトマトでいいし、夜もトマトでいい。味変とかしなくていい。ずっと同じ味をずっと食べれる。へえ。そうだからめっちゃ言われる。友達とかにも、え、昨日もそれ食べてなかった、でもずっと言われてる。まあでもさ、そんなさ、トマトずっと食べてるわけにもいかないじゃん。お腹いっぱいにはなりたいじゃん、うん、水分でお腹いっぱいになってもすぐお腹すくから他のもの食べるだけで、うん、お菓子とかも一回ハマったらずっとそれ。ロケの時とかどうするの？あ、日焼け止め塗る。あ、さすがにね。とにかく日焼け止め塗る。外ロケは塗る。でも死ぬほど塗る。もう一人で一本使い切っちゃうぐらい一回塗る。黒かった時代があってね、うん、黒黒ってか、なんか赤い。多分限界なの、これがもう自分の。あれ黒糖かりんとうだった。めっちゃ偏見だよ。やっぱさ、白い子の大切にされそう感すごくない？わかるわかる。なんか儚い感じ。わかる。か弱く見えるよね。うん、なんかすごいそのか弱さがめっちゃ好きなんだよね。なんかでも昔、高1ぐらいの時に肌が黒い方が細く見えると思って、本当にもう何も塗らずにずっと体歩いて出してて、赤くなって黄色くなっちゃって、あ、もうダメだと思って。なんか村重って多分白くないと需要ないなと思って、そっからなんか美白点滴でめっちゃ白いよ。私さ、なんかさ、黄色いのかな。それ日本人じゃないの？日本人だからだけどさ、なんかもう白玉みたいになりたいの。わかる。でも白玉よりよ、結構肌もブルブルしてるしね。でも引き締まって見えるからいいじゃん。結果どうしたらいいんだろう。永遠の悩みだよね、きっと、うん。もしなんか美白の、はい、いいね、うん、ゴリゴリにやつ横行ったら、これいいよっていうのがあったらぜひ。
教えてください、はい、お願いします、はい、この動画がいいなと思った方はグッドボタン、そしてチャンネル登録もお願いします。では次の動画で